皆さんこんにちは、くだです。今回はクレープガレージバナナセブンさんに来ております。いつもだったらクレープの食べ放題をするところですが、今日はいつもと違うことをしたいということで、こちらグランドメニューからくだが食べたいやつ食べましょうの回です。全部でね、グランドメニュー40種類以上ありますから、食べ放題メニューにはない食べたかったやつ食べていきましょう。最近ドリンクメニューにドクターペッパーとセブンアップが追加されたそうです。ということでいただきます。まず一発目にいただくのがこちら、抹茶はんなりクレープです。なんとクレープの上にみたらし団子が乗ってますよ。抹茶クレープというだけでも激アツ案件なんですけど、なんとねみたらし団子が上に乗っかってるということで、中のねクリームをたっぷりつけていただこうと思います。バナナセブンクレープガレージさんの公式インスタグラムをフォローしているんですけど、適度に最新情報がね更新されていっているんですけど、その中で見つけたのがこのクレープなんですよね。でこのクレープは5月限定の期間限定メニューとなっていて、一目見た時からずっと気になってやっと食べることができました。食べ放題メニューには残念ながらないんですけど、単品だと注文することができるということで、今回食べ放題じゃなくて単品メニューを注文することになった一番の理由がこのクレープです。よく見たらクレープ生地も抹茶なんですよ。綺麗な抹茶色してると思うんですけど、普通のクレープ生地と比べて塩気が少しあって、甘いホイップクリームとの相性が抜群ですね。みたらし団子自体も甘じょっぱい感じだし、抹茶クレープ生地とホイップクリームも甘じょっぱい、まさに甘じょっぱいを体現したようなクレープとなっております。そして一番嬉しいポイントが、中になんと粒あんが入っているんですよ。これめちゃくちゃ嬉しくないですか。普通のクレープに抹茶パウダーがかかっていて、上にみたらし団子が乗っている、ただそれだけかなってね初見では思っていたんですけど、なんとね食べ進めていくとこんな感じでね、粒あんが結構たっぷり入っていて、なんだか嬉しい気持ちになりました。現在5月の期間限定メニューがこちらの抹茶クレープなんですけど、来月もね全く違う期間限定メニューが出るらしいので、そちらもね公式のインスタグラムでね後々情報が解禁されると思うので、期待して待っててください。まだフォローしてないっていう方はぜひフォローの方お願いします。概要欄の方に URL 貼っておきます。今回はね食べ放題じゃないので、制限時間とかね気にせずゆっくり食べていこうと思います。もし食べ放題利用したいという方は予約必須なので、予約し忘れないようにお願いします。ドリンクはウーロン茶にしました。100円からねドリンクメニューがあるのはすごくありがたいですよね。少し暑くなってきて、こういう冷たいドリンクがますます美味しくなる季節です。続いて2つ目にいただくのが豚キムチネギ玉です。中には豚バラ肉と目玉焼き、キャベツにキムチが入っています。豪華なラインナップ、さすがグランドメニューといったところでしょうか。ネタバレになっちゃうんですけど、今日食べたクレープの中でダントツでこれが一番美味しかったんですよ。クレープの中に豚肉が入っていることってあんまりなくて珍しいと思うんですけど、こんなに豚肉とクレープが合うんだと思って衝撃を受けました。豚バラ肉を使っているので脂身が苦手な方はちょっと NG かもしれないんですけど、僕はね脂身大歓迎なんで、すごく美味しかったですね。豚肉の脂と、まあ、この肉肉しい感じ、そして香ばしく焼かれた目玉焼き、もちろん半熟です。そしてキムチの白菜の部分のシャキシャキ食感、そしてキャベツも入ってますから、まさに火の打ちどころがないスペシャルクレープメニューとなっているんですけど、唯一一つだけ欠点がねあるとすれば、少しね食べにくいですね。とても具材がね入ってるんで、うまく食べないと少しね落としながら食べることになってしまうので、そこだけ注意すれば完璧です。続いて3つ目にいただくのがいちご練乳なんですけど、これねすごく気になってました。練乳クレープって全然聞いたことなくないですか。これも斬新ですよね。ありそうでなかったのか、僕が単純にクレープの知識不足なのか、どっちかは分かんないんですけど、早速いただいていきます。最初に見てもらった通り、すごくね上に練乳がかかっていて、練乳好きの方
超大喜びすると思います。それぐらい入ってます。いちごと練乳の組み合わせがすごく好きで、一時期ね狂ったように食べていたんですけど、久しぶりにねいちご練乳食べれて、なんだか少し懐かしい気持ちになりました。一番嬉しいポイントは、上だけに練乳がかかっているんじゃなくて、ちゃんとね下の方にもね練乳があるんですよ。上にかけていた練乳がいい感じに流れてきたのか、全体的に練乳をかけていたのか、どっちかはわからないんですけど、僕みたいに油断しているとこんな感じでね下から練乳が落ちてしまうので気をつけてください。練乳はね一度手についちゃうと、もうねちょりとね手にくっついちゃうというか、こうねちょねちょ感が残っちゃうんで、はい、まあ席の近くにねアルコールがあるので、それでねうまく除菌しましょうね。はい、続いていただくクレープがお久しぶりでございます。ストロベリーブリュレです。ブリュレクレープって本当に美味しいですよね。見た目もすごく可愛い。毎月ね食べ放題メニューが変わるという話を前回のクレープ動画の時に言ったんですけど、今日ね店員さんに聞きました。来月のクレープ食べ放題のメニューどんな感じですかとね。そしたらこのストロベリーブリュレ入ってるそうです。これめちゃめちゃ朗報じゃないですか。最初ね食べ放題メニューを見た時に、メガクレープもない、ストロベリーブリュレもない、ハムチーズ卵もない、一体僕は何を食べればいいんだってひっそりとね思っていたんですけど、やっとね6月にストロベリーブリュレが解禁されるということで、めちゃくちゃ通ってやろうと思います。ちなみに1日3食限定でギガ盛り1リットルクレープが販売されているんですけど、こちらねなんと価格が500円という破格の金額なんですよね。ホイップクリームが1リットル使われていることもそうなんですけど、ちゃんとさくらんぼが乗っていたり、バナナが乗っていたり、チョコレートソース、カラースプレーまで乗っていて、500円というのはね良心的すぎますよね。僕がいつもメガクレープのことをギガクレープでしょっていうのをね毎回毎回言っていたんで、名前にねギガ盛りが入ったのかもしれません。続いていただくのが店員さんおすすめのハムクリームチーズということで、僕の大好きなブラックペッパーが入ってますね。少し前から新しい取り組みを始めたみたいで、それがオリジナルクレープを作ってみませんかということなんですけど、自分で焼いて自分で包んで自分で作る、そういった本格クレープ体験を開始されたそうで、最近テレビの取材を受けるほど注目されているそうです。これまでねたくさんクレープを食べてきたんですけど、まさかね自分でクレープを焼いて作って食べる、そんなコースが実際にあるんだっていうね、これはね驚きですよね。コースがねそれぞれ3種類あるということなので、それぞれ紹介していきます。まずはこちらシンプルコースですね。こちらはねお一人1870円なんですけども、こちらのコースで使えるものがクレープ生地、ホイップ、チョコソース、キャラメルソースというね、本当に名前の通りシンプルなんですよね。続いていただくのが黒蜜きなこアイスですね。そして上にはね黒蜜が綺麗にかかっていて、きな粉もたっぷりかかってます。美味しそうです。2つ目に紹介するコースがスタンダードコースということで、料金がね2530円にね上がってしまうんですけど、その代わり基本セットに加えてトッピングがねできるようになるんですよね。黒蜜、レーズン、ザラメ、蜂蜜、練乳、塩、シナモンパウダー、さらにみかんとかカスタード、マシュマロといったクレープに入ってそうな人気食材たちも使えるようになるんですよね。ちなみに制限時間は60分で、その間に作り放題食べ放題することができます。そして気になる一番上のコースがプレミアムコースということで、金額がね2970円税込みとなっています。選べる全37種類のトッピングということで、しょっぱい系のクレープも作れるようになりますね。このトッピングの中に卵はねさすがに入ってはいなかったんですけど、これもしね卵あれば僕の大好きなハムチーズ卵が作れるようになるんですよね。それ以外にもメガクレープみたいな大きいクレープもね作れるようになるんですよね。子供にはねめちゃくちゃ大人気だと思いますけど、大人2名とかでね行けば1人が焼いて1人が食べるみたいな、そういう連携プレイが結構大事になってきますよね。まあこのコースの一番の醍醐味はやっぱり自分でクレープを作れることですよね。しかもそのクレープも食べることができるんですよ。これ一番嬉しいですよね。詳細はね一応こちらに貼っておきます。
2名以上の予約で利用することができて、ワンドリンク制なのでそこだけ注意しましょう。ということで本日最後のクレープとなります。ハムチーズ卵、お久しぶりでございます。6月の食べ放題メニューの内容をねちらっと聞いたんですけど、こちらのハムチーズ卵の出番はまだ先になりそうです。なんですけど、ハムを使ったサラダクレープ的なものも新しいのが増えるみたいなので、それは楽しみですね。あとはトマトガーリックチキン的なクレープが増えるみたいなことも言っていた気がします。ガーリックってニンニクのことでしょう。絶対美味しいに決まってますよね。今回はねゴールデンウィーク中にお邪魔させていただいたんですけど、惜しくもねまだ食べ放題メニューがね新しくなってなかったんで、次回はね6月食べ放題メニューでリベンジしたいと思います。ということで今日は7個美味しかったです。たまにはね制限時間気にせずゆっくり食べるのもいいですね。ということでごちそうさまでした。美味しかったです。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。